ガチョンガチョンのガチョスです。今日はこのサスケくんのフィギュアを壁に飾れるジオラマ化したいと思います。ナルトの動画の時にもうちらっと映ってたのでなんとなくわかるかなと思うんですが、早速やっていこうと思います。今回作るサスケくんのジオラマはオロチマルとのバトルをイメージしてやっていきます。サスケくんって服装めちゃめちゃ変わるじゃないですか。ナルトの登場キャラクターの中にも多分かなり多い方なんじゃないかな。少年編だけでもアームカバーとかのマイナーチェンジも入れれば2回あったし、シップデンになってからもこのデイダラを倒した後イタシと戦う時は黒装束になってたし、さらにイタシ倒した後もこう襟付きの服に変わって暁のマントンを着たりみたいな、本当にマイナーチェンジがたくさんあったので、いろんなバリエーションの服装のフィギュアが出てくれたら嬉しいですね。その都度ジオラマを作りたいなと思ってます。今ね、我が家にサスケくんだけでフィギュアが何体いるんだろう。結構いるんですよ。 1,2,3,4,5,6,7,8体ぐらいいるので、ちょっとね、作れそうなものはバンバンジオラマ化していこうかなと思っています。個人的に熱いなと思ったのが、4月5月6月で3組のフィギュアが出るんですよ。ナルト、サスケ、サクラって。これの3つがあれば忍界対戦のあの新世代の口寄せ3組を楽しめるっていう感じなので、それもねゲットしたらジオラマ作りたいですね。いや、絶対作ります。今作っているこれがオロチマルの本体、あの大蛇のパーツなんですけど、これめっちゃ大変だった。一体一体この鱗が白いちっちゃいヘビなんで、まずこのヘビの鱗をたくさん用意するでしょ。でこれめっちゃ貼るじゃん。もちろんさっきの道具は足りるわけもなく、もう一度切って貼ってを繰り返すこと、多分これを8セットぐらいやった。シンプルに時間かかったわ。でも作り終わるといい感じなんだよね。かっこいい。でここに白で色塗っていくんだけど、これもね全然色が乗らないの。一回塗っただけじゃもうほとんど水色みたいな感じで、合計何度塗りしたんだろう。6度塗りぐらいしてようやく白くなったなって感じ。うん、マジ大変だった。はい、6度塗りの跡がこれですね。いい感じの白で、よく見るとこのオロチマルのヘビの鱗って一個一個ちっちゃいヘビだったんで顔を描いてたんですね。ただいや、なんかめっちゃチープになったなって思ってやめたんですよ。これうん、やっぱなんか違うなって白く塗り直したんですけど、目のこのピンクがすごいにじんでめっちゃ大変だった。16度塗り、マジで恨むわ。なんかこれ事前にやって失敗したんだよね。だからボンドちょっとついちゃってます。
うちはサスケ作ってみました。こっちの角度もかっこいいね。このね、オロチマルのここの断面、なんか血っぽい表現がどうなんだろうと思って、今回チキってやんなかったんだけど、次はやるわ。これセッティングするときにここについてた雷のエフェクト折れた。悲しい。マジ大変だった。今は多分わかんないけど、このね、ピンクのその一個一個の鱗の目の部分をね、あのピンクのペンで描いちゃったからすっごい浮き出てきて、これリアルに何度塗りしたんだろう。12、3度塗りぐらいしました。動画の出す順番的にはナルトとかイタチの方が先だったかもしれないんですけど、人生で初めて作ったジオラマ実はサスケくんなんですよね。これ作ったの自体は去年の11月とかなんで、もう分かんないながら手探りでいろいろやってて、なんか今見るとこのやり方だったらこうした方がいいんだみたいなのを活かして、今後の作品の作り方を気づかせてくれるようなジオラマになりました。うちは兄弟のシリーズ、こうやって一緒に並べるのもちょっとありだなと、これからもどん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 作っていこうかなと思います。このジオラマがいいなと思ったら高評価とチャンネル登録お願いします。そんじゃまた次回お会いしましょう。あざっしゃー。